加瀬沼は、日本の宮城県の宮城郡陸町、多賀城市、塩釜市にまたがる、考えようため池である。この沼を中心として、県立都市公園、森の都心用金庫、森林家、瀬沼公園が共用されている。北、東、南の三方を、松島丘陵から出る、樹脂状丘陵によって囲まれた谷の西側に、築堤して作られた谷池。現在は、 アースダムとなっており、宮城県最大のため池となっている。施設所有者は、多賀城市、管理者は宝石河瀬ためい管理組合。漁業権は設定されていない。稼瀬沼の水は、名コソ川に流れ出る。名コソ川は砂押し川と合流し、低山運河を経て、仙台港で仙台湾に出る。 カセヌの南に隣接する丘陵には、8世紀から10世紀まで、道の区国の国府、多賀城が置かれたが、当時は未開発の野地、湿地で、池はなかった。慶長年間に築堤されたとする説と、漢文事件で原田宗介に殺害された、伊達宗重が築堤したとする説がある。両説の間には、数十年の差があるが、おおよそ400年前に作られたと見られる。 大正時代初期から1963年までは、丘陵の東側にある松島湾沿いの塩釜市への上水道の水源となっていた。1992年に水門が破損して水量が激減し、大量の魚や貝が死んだ。1995年から1997年にかけて宮城県仙台産業振興事務所により、停滞などの開始 1983年度より、加瀬沼公園整備事業が着手された。2010年3月25日に、加瀬沼ため池として、農林水産省のため池百選に選定された。水辺に、マコモが生え、水面に、ヒシ、ガガブタ、ヒメシロアサザが浮かび、そこにクロモ、ハゴロモエビもが沈む。多賀城の自然と野鳥を守る会により、陶器に、 水鳥の絵付けがなされており、渡り鳥の平市として著名である。巨類では濃い、ゲンゴローブナが住み、1990年代に入って、大口バスが見られるようになった。1992年の水門破損後には、大陸バラタナゴやタナゴがそれから何年も、回復しなかった。テナガエビ、モノアラガイ、マルタニシ、ドブガイも生息する。周辺の市街化が進む中、 長谷沼周辺はまとまった面積の雑木林があり、1973年8月17日に65ヘクタールが宮城県の緑地環境保全地域に指定された。一帯は栗リコナラ林で植樹による赤松、杉、ヒノキを交え、1990年代には約70種の樹木が認められた。哺乳類では、ホンド本ツネ、ホンドタヌキ、リ 東北のサギが見られる。また昆虫類では25種のトンボ、7種のセミ、51種の蝶の生息が認められた。ありがとうございます。